まだチームが始動してそんなに時間が経ってないので、攻撃面、守備面どちらもまだまだ甘い部分はあるかなと感じてます。これからシーズン始まってより、練習も重ねて、成熟していけば今より良くなっていくのかなと思っています。昨年度リーグ戦はあまり出てないんですけども、終盤から、トップの練習や日本代表の試合に行くようになって急激に、伸びた選手だと思ってます。で、今年に関しては若手の中では、チームを引っ張っていく存在なのかなと思って、副キャプテンにも任命しました。2部から上がってきた、参入したチームということで、常にチャレンジャーの気持ちを持って上のチームに戦っていけたらなと思います。昨年の2部の試合でも、アグレッシブな試合できてたと思うので今年も、昨年と同様アグレッシブな試合をしていきたいと思います。応援よろしくお願いします。